料理担当の彼女に代わって自分でお弁当作ってみるよ。今回ウインナーは先に切る。油飛ばされた。卵焼き上手にできるかな。彼女と違って焼き目がしっかりついちゃう。真っ黄色のプリンみたいにしたいのに味付けは塩コショウしかできない。炊きたてご飯そのまま食べたい。冷凍唐揚げどこ飛んでんだ。これ激うまだからおすすめ。おかずつめつめやばいかも。肉ばっかりデブになる。あえかけの豆苗貼らせてもらう。俺が育てたからいいよね。焼けばいいのか。はっはー絶対違うけどまあいいか。俺の作ったお弁当どう。